ドゥンチャッチャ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 始まりました。夜のプレミア動画ドゥンチャッチャからスタートですね。はい、リングちゃん今なんか重くそ喧嘩してるんだけどね、この子はね。はい、ハッチお兄ちゃんになってきたな、顔な。ハッチドラちゃん何しとった今。ドラちゃん今日ちゃんと撮ってくれたんでな。もらえてんな、ヘルプさんに。これニキビ、はい、綺麗に撮れてんな。ほら全部撮れたな、もうな。よかったな、ドラちゃんな。ドラちゃん爪伸びてんな、また。ちょっと今日爪切ろう。また爪切ろう。ちょっと見せてみ。ドラちゃん、どれ。ちょっと待ち。ドラちゃん、ちょっと待ち。爪、どんな。あ、伸びてんな。お前また怪我するな。あ、切れてんか。ちょっと伸びてるだけやな。もうちょっと待とうか。それで今日はね、じゃじゃーん。これ誰？まやちゃんな。じゃじゃん、この子、いっちゃん。ここに入れてます。これなんでかわかるな、おしっこね。出にくくてやってんじゃうんでね、この子はね、ハッチと一緒でね、立っておしっこするからね、壁に飛ぶんですよ。これを、飛ばしておしっこするから、ここね、こっちだったら掃除しやすいしね、ここも掃除しやすいから、こっちに連れてきました。いっちゃん、今日から第2ハウス 2A で、ちょっと過ごしてもらいます。ここやったら外も出れるしね、ちょっといっちゃんをここちょっと肩身の狭い話してるけど、今ね、一番初めのいっちゃんがね、オーハウスでは一番古いんやけど、なんなんブルーちゃんの嘘立って寝とんじゃん。はい、レオちゃんもまたね、やる気のないこんな感じね。レオちゃん、女の子がタッションするで、ちょっとおかしいな話やから、ほんまにね。男のタッションやとわかるけど、女のタッションってありえへん。おいで、よしよし、はい、よしよしな。今日は元だしな。エルマちゃんねえ、ほんまマンネリ化しててね、ちょっと面白いことしてよいうことでね、ちょっと何をするか迷ってんけどね。はいね、みこちゃん怒ってんかお前な。鼻くそチェック、鼻くそないかね。それでこっちと外、ちょっとホース水がね漏れとったらしくてね、えらい水漏れてたらしいんですよ。そうだね、ホースから止めるの忘れてたみたいで、ホースがね抜けてえらい水浸しになってた。だからこの辺ちょっと水浸しね。エルマちゃん、エルサちゃん、最近よう間違うよね。気持ちのね。びっちょびちょなってね。また4レンジャー出てきたね。4レンジャーだけはほんまにそれにね、ドラちゃんが混ざってるという気持ちいい中で
ドラちゃん。ドラちゃん。なんや、キューキューで。何の音？なんかおんの？キューキューだ。あ、葉っぱが書いてる音か。何かな？葉っぱがそう書いとんの下で。こいつが原因。さあ、今日は何しよう。プルちゃん、なんなのおんの？あ、よしよし。どうなん？寒ないか？寒ないわな。ね、おもろいことで何しよう。ね、またパラパラ温度でパラパラで踊って猫じゃらしでもしようかな。それぐらいしかないでしょ。取り柄のないポンセンやからね。パラパラでもしようかなね。多分岡山さんも一緒に踊ってくれてると思うしね。やったらね、一人じゃ怖くないし、やってくれてたらね、まあこう言いつつね、ここのリスナーさんも一緒にね、パラパラやってくれてると思うんでね、今からパラパラします。はい、はい、それではね、猫じゃらしパラパラします。これで猫じゃらしパラパラね、待ってます。猫たちね、いきますよ。猫じゃらしパラパラ。はい、終わった。終わりました。はい。棚に座ってる猫ちゃん来ますよ。ここら全部座ってるからね。こう出してね、行きます。それでは、あ、逃げるね。それでは。
終わりました。暑すぎる。はい、もう疲れた。もうね、こっちの方ね、この子たちも嬉しいんちゃうかなね。はい、ね、スローのやつ取りますね。はい、はい、おうちゃん。はい、以上です。ね、チュールだけね、します。はい。りゅうちゃんは今日の出番はこれだけ。ちゃんこれで終わりやわ。こっち。こっちだよこれ。あ、剣ついた。